がねこう4つ、これもなかなか今では見ないテールですよね。素敵なテール周りですね。デュアルのマフラー音もね迫力あっていいですね。メッキのバンパーっていうのがねかっこよくないですかね。これ昭和感満載ですよね。珍しい。本当ですね。